ナメレスは16種類のモーションを確認しています。この動画ではそれぞれのモーションについて攻撃の予備動作や回避タイミング、また攻撃チャンスや形態ごとの違いなどについて説明します。まずは形態変化についてです。この動画では戦闘開始の状態を第1形態前半、そして大きい剣を持ち始めたところから第1形態後半、そして場面が変わって第2形態、最後に剣に属性を付与している状態を覚醒状態と呼びます。まずは第1形態前半から後半への移行モーションです。移行するときに大きい剣を持って振り回してきます。第1形態で一定以上のダメージを与えてひるむのが予備動作です。この後は左斜め前から右斜め後ろまで大きい剣を振り回してきます。なので基本的に左斜め後ろにいれば攻撃チャンスになります。次は単発の突きです。その場で右手を後ろに引くのが分かりやすい予備動作です。腕を引いたのを見て一拍置いてから回避します。この後は短い攻撃チャンスがあります。この攻撃はどの形態でもやってきます。覚醒状態では向かって左から右斜め後ろに向かって地面の攻撃が発生します。なので基本的には前か右に回避するのがおすすめです。次はゆっくり揺らめいてからの突きです。大きく左によろけるのが分かりやすい予備動作です。右足を地面から離したあたりが回避のタイミングになります。この攻撃の後はかなり長い攻撃チャンスになります。回避はシビアになりますが、後ろ方向に回避するとその後の攻撃チャンスが活かしやすいです。次はバックハンドで上から剣を振ってくる攻撃です。剣を向かって右上に振り上げるのが予備動作です。振り上げたのを確認してすぐが回避タイミングになります。この後は攻撃チャンスです。覚醒中はナメレスの右側から左手前に向かって衝撃波が発生します。なので前側に回避してあげれば衝撃波は当たりません。次はバックハンドの剣から突きのコンボです。剣を左側から上げてバックハンドに持っていくのが予備動作です。突きは最初の単発突きと変わりません。最初のバックハンドは剣を右に持っていったくらいが回避タイミングになります。突きの後は攻撃チャンスです。この攻撃は自分が後ろに位置する時にもやってくるので注意が必要です。覚醒中の地面攻撃はさっきのバック攻撃と突きの合わせ技になります。突きでしっかり前に踏み込むのが大事になってきます。次はバックハンドの下段攻撃です。身をかがめながら剣を右に持っていくのが予備動作です。剣を右に持っていったあたりが回避タイミングになります。第1形態前半はこの後に攻撃チャンスがあります。第1形態の後半からは2通りの攻撃の派生があります。一つは突きです。そしてもう一つは切り上げからの剣振り回しです。切り上げの派生はかなり早いので見えた瞬間に回避くらいでいいと思います。その後の振り回しは足を1、2と踏み込んで3のタイミングで回避してます。1、2、3。
余裕があれば切り上げと振り回しの間にも攻撃を挟むことができます。覚醒中の地面に関しては基本的に前回避をすればどちらの場合でも避けることができます。次はフォアハンドで小さな剣を振るってくる攻撃です。持ってる剣をそのまま上に上げるのが予備動作です。上に振り上げたタイミングで回避できます。この後は攻撃チャンスです。この攻撃は第1形態の後半から2連撃または最後に月の派生までしてきます。2連撃の場合は2回連続で回避した後に攻撃を差し込めます。ただ月に派生することも多いので月の予備動作をするかしっかり確認することが大事です。月に派生する場合は1拍置いて回避を心がけます。覚醒中は今までと同様に前回避をしていれば地面の衝撃波には当たりません。次は同じくフォアハンドから大きな剣を振るってくるコンボです。右手を大きく後ろに回すのが予備動作です。この後は3連続で大きな剣を振るってきて最後に先ほどと同じように突きか切り上げに派生します。最初の攻撃は大きな剣が見えたタイミングで回避、その後は連続で回避して3撃目は少し間を置いてから回避します。3撃目でかなり距離を取られるので基本的にはコンボを完走した後に攻撃を狙ってます。どの攻撃においても突きか切り上げの後の回転の後は攻撃チャンスという風に覚えておくといいと思います。覚醒状態の時は最初の3撃は近くに衝撃波は出てこないようです。なので最後の切り上げと突きの時だけ地面に気をつけます。次はジャンプして切りつけてくる攻撃です。身をかがめるのが分かりやすい予備動作です。着地のタイミングに合わせて回避できます。この後は攻撃チャンスです。次は第1形態の後半からやってくる方向からの連続攻撃です。一瞬頭を下げて顔を少しずつ上に上げるのが予備動作です。この後はかがんだのを見てから回避。2撃目はこっちに向かってきたのを見てから回避。3撃目はジャンプで回避できます。最後は大きな剣が左に回ったのを見てから回避を入れてます。この後は攻撃チャンスです。一応最終段もジャンプで避けられますが地形によって当たることがあったので自分はあまり使ってません。また覚醒中ですが厄介な地面の衝撃波は発生しません。ここからは第2形態以降にやってくるモーションです。1つ目は剣を光らせて2連続で地面に突き刺してくる攻撃。剣を顔の前で構えて青く光るのが予備動作です。剣が青くなるのを見て一歩踏み込んだ少し後くらいが回避タイミングになります。そして2撃目は上に上げた剣が頭を越えたあたりを狙って回避してます。
攻撃の合間と最後に攻撃チャンスがあります。次は剣を光らせた後に青い斬撃を2回飛ばして突き押してくる攻撃です。剣を青く光らせて回り始めるのが予備動作です。2回とも剣が上がったタイミングくらいで回避できます。最後の突きは突きの構えが止まったのを見て回避を入れてます。この後は攻撃チャンスです。余裕が出てきたら2回目の斬撃の後にも攻撃を挟めます。そしてその後の突きは後ろに回避すると攻撃チャンスが活かしやすいです。次は霊体のようなものを飛ばしてくる攻撃です。画面が暗くなるのが分かりやすい予備動作です。この攻撃が始まるとナメレスの周りにいると徐々にダメージを食らってしまうので近づかないようにしましょう。なのでこの攻撃が始まったらまずは距離を取ります。その後自分は数字の6を逆から書くように回り込んで近づいてます。この後近づけば攻撃チャンスになります。次は覚醒状態への移行技です。思い立ったように空中に飛んでくのが予備動作です。この後は空間を切り裂いた後に地面に着地して大爆発を発生させます。まずは遠くにいる時の回避方法です。遠くにいる時は地面の爆発に対して回避を狙います。回避タイミングは地面についた後に地割れが光ったのを見た瞬間に回避を入れてます。着地をよく見てドンピカ回避って感じです。そして近くにいる場合はナメレスと爆発の間にドーナツ状にアンチがあります。なので棒立ちして回避することもできます。この後は攻撃チャンスです。ただこれは地形によってアンチの幅が変わったりしてしまうので、自分は近くにいても念のため遠い時にやった回避を入れてます。立ち位置としてはナメレスが飛んでいった後に近づいて、だいたい上半身が画面外に行くくらい、このくらいを目安に立つようにしています。そして回避は斜め前を心がけてます。最後は覚醒状態を解除するときにやってくる大技です。この攻撃の前半では剣を5回振りながらそれに連動して地面に衝撃波が発生します。剣を5回振った後は飛び上がって先ほどのような大爆発を起こします。まず最初の5連撃ですが、この攻撃はそんなに距離を詰めてきません。なので距離を空けてれば地面の衝撃波だけ気をつけて避けることができます。もし近くにいる場合は尻を追っているだけでもかわすことができます。特に近くに衝撃波も発生しないのでこっちの方が避けるのは簡単かなと思います。そしてこの後の爆発は先ほどと同じです。地面、光、回避、このテンポで避けれます。慣れてきたら1回目と3回目と5回目の前に攻撃を挟むこともできます。そして最後の爆発を近くで避けたいときは、まずナメレスが向いてない位置に立って、そして先ほどと同じタイミングで斜め前に向かって回避するようにしています。近くで避けられたらこの後の攻撃チャンスを生かせます。
以上を踏まえて実践動画を撮ってきました。よければ復習も兼ねてご覧ください。それではここまでご視聴いただきありがとうございました。